長の衆議院議員志位和夫様、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。心からの連帯のご挨拶を送ります。閣議決定を具体化する安保法制との戦いは今度の国会の最大の対決戦です。2つの重大問題が浮かび上がってまいりました。第1はアメリカが行う戦争を自衛隊が支援する新しい法律の恐るべき枠組みが姿を表してまいりました。昨日政府は与党の協議会に対して自衛隊派兵の恒久法の新設、周辺地帯法の改定、この2つを提起しました。共通しているのは何でしょう。従来の戦闘地域に行ってはならないとする歯止めが外れてしまっていることです。アメリカがアフガン戦争やイラク戦争のような戦争を起こした際に、自衛隊が従来の戦闘地域まで行って軍事支援をやる、攻撃されたら武器の使用をやる、そこで戦闘になります、殺し殺されることになる、この道を開いていることであります。加えてこれまではテロ特捜、イラク特捜、自衛隊派兵の場所と期限が限定されていました。これを外して恒久法にしようとしています。周辺事態法では周辺事態という概念を廃止して地理的制約と捉えることを一切外そうとしています。結局皆さん、地球のどこであれ、いつでも米国が戦争を始めたら自衛隊が従来の戦闘地域戦地まで行って支援をする、海外で戦争する国づくりが正体だということがはっきりしてきたのではないでしょうか。どうだ。第2は皆さん、集団的自衛権の発動の要件に関わる問題です。私は衆議院の本会議の代表質問で安倍首相にただしました。米国が先制攻撃の戦争を行った場合でも武力行使の審査要件に合致すると判断したら集団的自衛権を発動するんですか。首相の答弁はそれを否定せず、個別具体的総合的に判断する、否定しなかったんですね。しかし皆さん、先制攻撃というのは国際法違反の侵略行為ですよ。そしてアメリカはベトナム戦争、イラク戦争、先制攻撃の常習犯じゃありませんか。そうだ。その先制攻撃であっても集団的自衛権の発動をして否定しないということになれば集団的自衛じゃありません、集団的侵略じゃありませんか。この2つの大問題浮かび上がってまいりました。私たちの皆さんと力を合わせて憲法違反の閣議決定は撤回せよ、閣議決定を具体化する一切の法改定許すな、この一点で力を合わせ私たちが世界に誇る九条を守り抜くために頑張り抜くことをお約束いたしまして、ご挨拶をさせていただきます。頑張りましょうよ。ありがとうございました。続きまして社会民主党副党首神奈川連合代表の参議院議員福島瑞穂様、よろしくお願いいたします。
皆さんこんにちは。紹介していただきました社民党参議院議員福島瑞穂です。私は神奈川県民、弁護士でもあるので、今日この山下公園でこんなにもたくさんの皆さんたちと戦争反対を訴えることを本当に嬉しく思っています。皆さん、今日の熱気を安倍内閣が統一自治体選挙の後に出してくる14本の一括法案、戦争法案を閣議決定を絶対にさせない、国会に出させない、その戦いに勝利していこうではありませんか。国民は違憲の法律を認めてはなりません。違憲の法律を閣議決定させてはなりません。国会は違憲の法律を成立させてはならないんです。4つ法案の中身が明らかになっています。1つ、集団的自衛権の行使、武力攻撃事態法や自衛隊法に書き込む審査要件。しかしこの審査要件が何の歯止めにもならないことも明らかになりました。他国を侵略、他国への攻撃であっても、日本の存立にを覆す場合はできる。しかしホルムズ海峡の地雷除去ですら日本の経済に重大な影響を与えるので、できるとしたらほとんど全ての経済活動を侵害するかもしれない場合が起きれば、日本の政府はこの集団的自衛権の行使を行使するのではないでしょうか。集団的自衛権の行使はそもそも違憲ですし認められません。2つ目、後方支援という名のもとに米軍等と一体となって戦争する、このことも打ち出されようとしています。米軍等戦争支援恒久法です。恒久法が出てくる。そして今回総理は有志連合がシリアを空爆することについて、武器弾薬をすぐそばで提供することはしない、そう言いました。でも私、福島瑞穂、国会で質問しました。憲法上は可能か。総理は可能だと答えました。ということは名古屋高裁が違憲と断じた、密接に一体となって武器弾薬を提供すること、米兵を運ぶことは違憲である、イラク特措法にすら反している、このことを覆して一体となって後方支援という名のもとに戦争しようとしています。ドラえもんのどこでもドアを使って戦場で戦争をする、どこでもドアを使って、そして後方支援という名のもとに一体となって戦争する。皆さん、こんなことを許してはなりません。 PKO の武器緩和や、それから駆けつけ警護、違憲と言ってきたじゃないですか。それすらやろうとしている。一旦武力行使をすれば、それからは戦争です。10年前、高藤さんたちが拘束された時、アルジャジーラなどに出ました。日本は平和国家だ、誰も殺していない、私たちは、彼女たちはあなたたちの味方だ、敵ではない、そう訴え、みんなが動いて彼女たちは解放されました。今回も後藤健二さん、お母さんと一緒にヨルダンの放送に出ました。日本は戦後誰も殺していない、私たちは平和国家だ、憲法9条を持っている、解放してくれ。残念ながら後藤健二さん、湯川さん殺されました。でも私は言いたい、皆さん、私たちは世界に向かって誰も殺していない、私たちは戦争しない、憲法9条を持っている国だ、そのことを誇らしく非軍事的手段で人々とつながる、そのことを言い続ける社会であり続けようではありませんか。だから皆さん、私たちは戦争法案国会に出させないために、民主主義をフルに使って阻止していこうではありませんか。そのために全力を尽くすと申し上げ、私の心からの連帯の挨拶といたします。頑張りましょう。ありがとうございました。続きまして、東京新聞編集委員兼論説委員の
半田茂様、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。東京新聞の半田です。私はずっと防衛省自衛隊を25年取材してきて、実際に自衛隊の現場っていうものがどのようなものかというのを、ある程度は知っているつもりでおります。先日お亡くなりになったドイツのワイツゼッカー大統領が、過去に目を閉ざすものは未来に盲目になるというふうに言いました。で、実は今与党協議の中で議論が始まっている、そのアメリカ軍だけでなく複数の外国の軍隊に対する後方支援で、これについて実は私たちの日本はもうすでに行っているんですね。これはイラク特別措置法という法律ができました。この法律に基づいて陸上自衛隊がイラクへ、航空自衛隊がクウェートに派遣されました。でクウェートに派遣された航空自衛隊は、陸上自衛隊が撤収した後に武装したアメリカ兵を戦闘地域であるバグダッドに空輸するという任務を始めたのです。そして5年間の活動が終わってみれば、運んだ人数を見ると、運んだ国連職員は2000名、陸上自衛官は1万名、そしてアメリカ兵は2万3000人を運んだんです。で、毎回のようにバグダッドに近づいていくと、地上から携帯ミサイルに狙われたことを示す警報音が鳴り響いて、そしてアクロバットのような飛行を航空自衛隊のパイロットたちは余儀なくされたのです。乗っていたアメリカ兵は飛行機酔いで、機内はそれは嘔吐物でまみれるということを毎回やってきたんです。で、最終的にはこの活動は2008年の4月に名古屋高裁から、航空自衛隊の空輸活動はアメリカ軍の武力行使と一体となっていて憲法違反であるというふうにはっきり認定をされているんです。で、このようなことをこれから本格的にやろうというんです。で、この結果として我が国はこのイラクでの派遣をきっちり継承してきたでしょうか。それはしていないんですね。イギリスの場合は当時のブレア首相を独立調査委員会に呼んで証言をさせている。またオランダも独立調査委員会がもうすでに結論を出していて、違法な戦争だった、すなわちアメリカがフセイン政権が大量破壊兵器を隠し持っていると、嘘をついて行った違法な戦争だったというふうにオランダ政府が結論を出しているんです。ところが我が国は外務省が少しだけ内部で調査をしただけで、その全容は公表されていませんし、それに独立機関による検証も行われていない。このイラク派遣から帰ってきた陸上自衛官、これはアメリカ軍から離れたところで非戦闘地域で人道支援を行いました。 PKO と同じように道路を直したり給水をしたりしたんです。で、非戦闘地域だったにもかかわらず2年半の間に13回で22発のロケット弾が撃ち込まれて、そして5500人が派遣されましたが、一人の死者もいなかったにもかかわらず、彼らは日本に帰ってきた後20人が自殺をしているんです。またアクロバットのような飛行を余儀なくされた航空自衛官は3600人が派遣をされ、8人が自殺をしているんです。28人もの自衛隊の若者が自ら命を絶たなければいけなかった後方支援活動とは何なのかと、この検証を我が国は一切しない、盲目になっているんです。その中でこれから後方支援だけではなくアメリカの戦争にまで協力をしていこうと、どんどんなし崩しのうちに自衛隊が普通の国の軍隊に変わろうとしている。で、現在行われている与党協議は閣議決定だけでは実効性を持てない自衛隊の武力行使に
お墨付きを与えるための法律を作ろうということになっているんです。そして統一地方選挙にそのことを表に出せば自分たちの票が減るから、それは隠しておいてゴールデンウィーク明けからのわずか2ヶ月間という短い期間でこの国の形を根底から変えようと、そのような策動が進んでいます。これは何としても国民的な議論を高めて、こんなことやっていいのかということをもう一度問いかけていかなければいけません。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。ここでお忙しい中にもかかわらず急遽集会に駆けつけてくださった国会議員の方を紹介いたします。日本共産党衆議院議員畑野喜美江様です。